犬がお気に入りのおもちゃだけ見せびらかす理由。参戦。それ最高に犬らしい癖ですね。でも実はそこには本能と心理がぎゅっと詰まっているんです。1、自慢したい。犬は自分の宝物を見せることで、これすごいでしょ、見ててと飼い主の注目を集めたいんです。まるでちょっと構ってよと話しかけてくるようなもの。2、狩猟本能の名残。狼時代の名残で獲物を捕まえたら群れに見せびらかしていたと言われています。俺これゲットしたぜというちょっと誇らしげな行動です。3、でもあげたくない。手を伸ばすとさっと引っ込めるのは遊びの一環。追いかけてくれる、構ってくれると学習してる。この見せるけど渡さない駆け引きこそが犬にとってのゲーム。